い
頻繁に外出に誘われて、よく2人で出かけました。その人から電話が来なくなって、この春でかれこれ3年になります。そういうのはどうでしょう。そうやったんや。はじめまして。私、西本春日。嬉しいわ。新しい友達できた。セミが大合唱してそうやな。